こんばんは。ですね、立て続けで申し訳ございません。なんかほんとね、皆さんが期待している動画ではなく申し訳ございません。まあ、一本ね、それらしきもの出しといたんで、ご了承ください。お茶を濁していただければなと思います。ですね、昨日、昨日、一昨日ですかね。札幌のですね、703っていう方とですね、ちょっとお電話させていただきました。非常にですね、紳士的な方で、僕はですね、大学で、大学の時に住んでたところの最寄り駅にめっちゃ近い方でですね、すごい親近感湧きましたですね。で、ちょっとね、お食事でもと思ってるんですけども、なかなかね、この間も言いましたけど、札幌ですね、2桁ということですね、職場からもお達しが出てですね、なかなかですね、自由に、移動がですね、ままならない状況でございましてですね、ちょっとね、いつかっていうことは言えないんですけど、とりあえず焼肉じゃねえ、焼き鳥でもという、うん、あの、話をさせていただきました。リスナーさんなので、動画に出すかどうかってどうやねんと思うんですけど、ちょっと嬉しくて、会話させていただいたのでですね、これまた本人無許可でですね、これ言ってくださいね、消しますから、お話しさせていただきました。非常に紳士的な方で、ちょっと短い会話だったんですけども、面白かったんで、ちょっと動画に出させてもらいました。